怖いんじゃん。逃げてるじゃん。あー、シャー言った、シャー言った。かわいそう。叩いた。逃げちゃうね。怖いよねギブ。もうやめなさい。もうやめなさい。ねえ。横で小麦がめちゃめちゃ警戒してるよ。怖いもんね。この麦ちゃんのイボ。イボが。あ、イボ消毒したらちょっと治ってきたね。ああ、叩いた。痛かったね、手が。痛かったね。それやりたいわ。かわいそうに。麦ちゃんのが果敢だね。果敢にいる。よし、もうよし。ね。かわいそうに。ありがとうございました。また見に来てや。お前で。チャンネル登録してくれたら嬉しいんや。ほな、またな。バイビー。